はい、皆さんこんにちは、さすらいのアキンドです。こちらですね、新しいプラモデルをですね、また買ってしまいました。こちらですね、長谷川さんから新発売になった、ヤンマーのトラクターのプラモデルですね。ヤンマートラクター YT5113A ってやつですね。こちらのですね、かっちょいいプラモデルを買ってしまいました。これ全日本模型ホビーショーでですね、見本の方がまあ展示されていたプラモデルで、まあ、かっちょいいなと思ったんですけども、私これ現物も実は見たことあるんですけれども、かっこいいプラモデルなんでつい買ってしまいました。箱の感じはこんな感じですね。結構大きい箱ですね。こういった感じで、運転手かな、オペレーターっていうんですかね、が1人つく感じですね。ゴムですね、タイヤは多分ゴム製ですね。ゴム製で入ってる、こちらの新発売のキットですね。それでは中身の方を見ていきたいと思います。はい、それでは我慢できずですね、キットの中身の方を見ていきたいと思います。じゃがじゃん、じゃん、こんな感じですね。ちょっとせっかくなんで、袋も開けていきたいと思います。パッとよく見えるように袋を開けます。こちら、こう赤いパーツですね。赤のパーツ。パーツの構成を見てると結構色プラで色分けされてる感じですね。これがカウルとかですね、天井の方の赤いパーツですね。特徴的な、このトラクターの真っ赤な赤いトラクターですね。そしてあと、メッキパーツですね、フロントグリルとかのですね、メッキパーツの方も、ちゃんとメッキパーツでついてます。この辺の色分けいいですね。そして成形色グレーですね。運転席周りなんですかね、グレー。そして黒いパーツですね。黒いパーツ。そして、結構いろんな色で分かれてますね。結構成形色が結構分かれてるので、まあ、無塗装でもいいっていう感じなんでしょうかね。こちらが、これあれですね、ホイールですね。ホイール。オペレーターも金色になっちゃった。この辺ちょっと、まあ、塗装が必要になるかもしれないですね。ホイールは、こんな感じの綺麗な色ですね。これホイールですね。そしてエンジンパーツかな、エンジンパーツ、エンジン周りのパーツですね。あと結構、細かいパーツですね。細かいパーツが結構あります。これは内部構造もちゃんと作られてるみたいな感じですね。そしてこれが、ちょっと開けてみますね、これも開けてみますね。これがクリアパーツですね。クリアパーツも結構傷つかないようにこう枠がついてますね。これクリアパーツですね。結構クリアパーツも入ってますね。そしてこれがタイヤですね。タイヤ袋に入ってゴムですね。ゴム製のタイヤがゴムです。ちゃんとトラクターの例のタイヤの様子がちょっと開けてみますね。これせっかくだからちょっと見せてみますね。タイヤどんな感じでしょう。タイヤがこんな感じですね。いい感じですね。トラクターの独特のあのタイヤですね。トラクターの独特のタイヤのトレッドパターンがですね、きちっと再現された完全なゴム製ですね。これいいですね。ゴムで入っています。そしてポリキャップ。そしてこれデカールですね。窓枠系のデカール、結構細かいですね。結構細かなデカールがついてます。これ窓枠ですね。貼るの大変なんじゃないかな。これはちょっと大変かもしれませんけれども、こう黒い縁がですね、マスキングして取る、塗装しなくてもこういった感じでデカールでついてます。そしてよいしょ、これが取扱説明書ですね。取扱説明書になります。はい、説明書の方を見ていきたいと思います。このですね、ヤンマートラクターの YT5113A についての説明が書いていますね。こちらですね、ヤンマーの創業100年の契機にスタートしたプレミアムプロジェクトの一環で作られたコンセプトトラクターの、量産型みたいですね、という説明が書いてあります。こちらですね、最初にそうですね、出た時はこう本当にトラクターがですね、スポーツカーみたいな感じで、かなりですね、衝撃があった、モデルだと思うんですけれども、デザインされてるんですね。デザインされてるのは世界的な工業デザイナーの奥山清之さんですね。スポーツカーをデザインされてるとか、かっこいいスポーツカーを、デザインされてる有名な工業デザイナーの方が
デザインしたトラクターで、これ、ですね、滋賀県の長浜市にヤンマーミュージアムっていうところがあるんで、私行ったことあるんですけども、そこにですねこれ飾ってありました。そこに行くとですね運転席とかにも乗れて、ここの運転席はですねまるでなんて言ったらいいのかな、本当にモビルスーツのコックピットみたいになってて、すごくかっこよかったです。ヤンマーミュージアムは、まあ、滋賀県の長浜にある施設なんですけども、いろんな、まあ、建設機械とかですね、あと船とか、あと、まあ、もちろんこういう農作業機器を作ってるヤンマーですけれども、そういったところが展示されてて、なかなかいい施設です。ヤンマーさんのヤンマーっていうのは、ヤンマーっていう名前、社名ですね。これは、なんかそこで聞いたんですけども、トンボ、鬼ヤンマーとかのヤンマーですね、なんか、豊作を表すトンボのヤンマーっていうところから、ヤンマーっていう社名は取られたっていうふうにそこで説明されてました。皆さんも、一度近くに行かれた時は、長浜のですねヤンマーミュージアム、なかなかおすすめなんで、ぜひ、見に行かれるといいんじゃないかなと思います。私はちょっとおすすめします。ということでですね、こちらのかっちょいいですね、本当にまるでスポーツカーみたいなヤンマートラクターですね、こちらも作っていきたいと思います。完全にですね、まあ、やっぱかっこいいトラクターっていうのがこのコンセプトだと思うんで、こちらについては、まあ、カウルピカピカですね、カウルピカピカにしたりですが、ホイールはまあシル、ゴールドですね、いう感じで、まあ、ウェザリングせずにですね、やっぱコンセプトカーっぽいですね、綺麗な形で仕上げるとかっこいいんじゃないかなと思いますんで、こちら、作るのが楽しみです。はい、ということでこちらですね、トラクターのですねデザインに革命を起こしたと言ってもいいんでしょうか。かっちょいいですね、もう農業機械とは思えないようなですね、こちらの、かっこいいですね、このコンセプトトラクターの量産型のこちらですね、ヤンマートラクター YT5113A ですね、こちらもまた、制作動画の方上げていきますんで、またぜひよかったら見てやってください。それではさすらいの秋野でした。またお会いしましょう。